この鹿をよく見るとちょっとおかしいですね。なんと頭が2つついています。頭が2つ生えているのではなく別の鹿の頭がついていますね。どうしてでしょうか。メスの鹿は角をぶつけ合って力比べをします。特に繁殖期前は激しいです。そのために鹿たちは自慢の角を尖らせてかっこよくなるよう自分磨きするのです。自分の角に磨きがかかった頃に他のオスと喧嘩し始めます。その時に運悪く角同士が絡まってしまう場合があります。そうなってしまうと喧嘩どころか餌も食べれずにそのまま力尽きてしまうのです。そして生き残った方が首から引きちぎってこのようになったのですね。角はいずれ抜けるので鹿の顔がついたままということはありません。この映像は実際に角が絡まってしまった場面です。角が絡まって大変だと思った人たちがチェーンソーを使って角を切り落として救出します。命拾いしましたが角を切られた方は残念なことに今年はモテないかもしれないです。